はい、皆さんこんばんは。今日はこの2023年年末になってとっても嬉しい報告が入ってきました。サムネイルにも書いてますように、僕の動画を見ていただいて、今年の春頃ぐらいに鼻歌からでも DTM はできるんだということをお知りになって、僕の方にダイレクトメッセージをいただきました。そして鼻歌から音楽を作るのに、僕はスタジオワンを使って、そしてメロダインとかで変換をしたりしながらやってるんですよというようなことで、どんな機材、どんなソフトを使ったらいいかということをお話しさせていただいて、頑張って作られました。いわゆる鼻歌シリーズというのをやりまして、何本か出してるうちにですね、その一つが大バズりしました。ですから DTM は初心者さんです。だから今もまだ音楽的な難しいこととかはそんなにも取り入れていませんが、すっごくキャッチーで動画も面白い感じで、テーマこれも SDGs ということですので、今皆さんの注目になるそういうジャンルということにもなります。そこらのいろんな要因が重なってですね、 YouTube 動画がまだ300人ぐらいのチャンネル登録者さんなのに、そんな大バズりをしたというお話です。ぜひ今日はそういうことで皆さんにもご紹介をしたいと思います。はい、今画面に映したのがその動画です。200万回も再生されていますので、皆さんの中でもこの動画を見られた方もおられるかも分かりません。でもテーマ自身が世界的なコンセプトに基づいたテーマですので、海外からの視聴も多くあるんじゃないかな、僕はそんな風に思っています。ただし歌詞は日本語です。でも何とも言えないキャッチーで、そして面白い動画になっています。じゃあ早速聞いていただきましょう。動画はここに表しているように、このシリーズというのはいくつかもう作ってくれていまして、多いものも少ないものもいろいろありますけれども、ここにある地球を救え SDGs の歌の2023年ぬるっとエフェクト008という、そんな歌です。ここにありますようにもう1万件増えています。先ほど見た時は205万件だったんですけれども、4ヶ月でこの勢いで伸び続けているということです。バズるということはこういうことでして、もうここまで行ったら止まるところがないというほど、そのぐらいになるんじゃないかなと思っています。多分300万400万も行くんではないかな、そんな感じに思います。じゃあ聞いていただきましょう。Oh.
はい、どうでしたでしょうか。あまりお世辞は言わないようにします。音楽のプロの人とかそういう方から見たら、ちょっとボーカルが埋まってたりとか、アレンジもうちょっと工夫してもいいんじゃないかとか、多分思うのが正直なところだと思います。でも僕も何日か前にも YouTube を伸ばしたりする方法というのを言いました。コンテンツがいくら良かっても伸びないんです。それよりもキャッチーであったり、テーマが今のトレンドに合ってるとか、そういうようなことが大事になって、我々特に音楽のプロのエンジニアがあと1デシベルボーカルを上げた方がいいじゃないかとか、ドラムは聞こえにくいんじゃないかとか、そんなようなことは音楽が皆さんに受け入れられるかどうか、それは別なんです。メジャーのアーティストさんがとってもいい音楽で伸びてる、それももちろん基本的なことはいいんですが、それはプロモーションができていて、ファンの方がたくさんいてる、そういう中で YouTube や音楽配信が伸びているんです。そこを間違わないようにしないと、音作りとそのコンテンツが単にいいだけ、それではダメなんです。業界用語では今回のこの福沢さんと言うんですけれども、その方のこの動画というのは色物でできてるねとかよく言われるんです。いわゆるごちゃごちゃっとして賑やかで楽しくってというような、そういう動画です。お世辞にもすっきりしてるね、かっこいいね、そういうものでもないんです。でもこれがウケるんです。皆さん、せっかく音楽を作ったりしている中で、単に音作りのことばかり考えるんじゃなくって、せっかくできた楽曲を皆さんも YouTube に上げてらっしゃる方はたくさんおられます。そういう方は僕が先日出したような動画とかも研究していただいて、 YouTube どうしたら伸びるんだろう、僕のチャンネルも昨日1ヶ月半という短い時間でチャンネル登録者1000人達成できました。そういうのを音楽制作のノウハウと両輪を回しながら勉強していく、それがとっても大事だということになります。今のところチャンネル登録者は302人ですが、206万回4ヶ月で行っているということになります。そしてありがたいのは、師匠は村長さんということで、スタジオワンとかブレンダーとかですね、それらを使って 3D もうまく対応されていましたよね。それをちゃんこ鍋のようにいっぱい盛り込んでうまく表現されていました。こういうのも一つの例だということで、今日はご紹介をさせていただきました。また皆さんと一緒に勉強していきましょう。またねー。